はい、皆さんこんにちは、佐賀キャプスでございます。3月2日の木曜日でございまして、今、まあ、もうすぐ2時半ですね。今日あれですね、日が照ってまして千代田区17度、この部屋は20度ですね。いい感じでございます。はい、行きましょう。日経平均は変わらずですね、マイナス18ですね、変わりませんね。他も変わりません。ドルウォン、うにゃうにゃですけど、ちょっと下がってきましたか。1313ですね。今日は昼の部で弱いですね。はい、それは置いときまして、 JB プレスというところで気になる記事を見つけました。これは3月1日昨日ですね、矢野義明さんという方が書かれた、ウクライナ軍は間もなく大敗北喫し、戦争終結これだけの証拠って、ほんまかみたいな感じですね。何それって読むやんっていう感じですね。紛争の東アジア飛び火に備えて日本がすべきことということで、ちょっと読んでいきたいと思います。最初のを飛ばしまして、かつては人口7万人の都市で東部ドンバスの交通網の中枢であったバフムートは2014年以降 NATO の支援も受けながら全都市の要塞化を進めてきた。へえ、そうなんですか。市内にはコンクリートの堅固な要塞基地が築かれ、大量の武器弾薬が備蓄され、要衝には戦車、各種の対戦車、対空ミサイルが掩体内に配備され、陣地帯の周囲には何重もの地雷原や対戦車障害などが設けられていた。ロシア軍は開戦3回想の2020年5月から攻撃を開始し、以来9ヶ月に及ぶ攻防戦がバフムートでは続いてきた。そうなんですか、知らんかったわっていう感じですね。バフムートってそんな要塞都市やったんっていう。2014年と言いますのは、ロシアがですね、クリミア半島をぶんどったあれなんですね。あれ以来いずれロシア組んでということでですね、要塞化したんでしょうね。ロ軍は、ロシア軍ですね、ウクライナ軍の対空対戦車ミサイル、ロケット砲などの射程外から長射程のスタンドオフミサイルやロケット砲、火砲などにより徹底的にまずウクライナ軍の陣地を破壊し、必要とあれば地域を犠牲にし、占領地域を縮小してでもウクライナ軍の兵員と装備を損耗させるという消耗戦略を採用している。嫌ですねそれってね。ちょっと飛ばしました。このような ISR 指揮統制機能、領域横断的な火力からなるサイクルは、濃密な対空ミサイル網、航空優勢によって援護され、その援護下から各種の精度の高い長射程火力の集中射撃や右軍の目標に対してなされた。ウクライナ軍ね、ダグラス・マグレーガー米陸軍退役大佐、はこのような陸海空の発射母体から発射される対地ミサイル、地上配備ロケット砲、火砲による損害は兵員損耗の 75% に上ったと見積もられていると。最近ね、ゼレンスキー大統領が、ここは厳しいって言うてましたね、バフムートは。バフムートのウクライナ軍は包囲を避けるために離脱中だが、まだ一部のウクライナ軍は市街地に立てこもり抵抗を続けていると。ちょっと飛ばしますね。かなりロシア軍がこのバフムートでは攻勢を続けているということですね。戦いが長期化するに伴い、戦勢を左右する決定的要因となったのが、双方の兵站支援、とりわけ各種のミサイル、砲弾などの弾薬類の補給能力である。この点では終始、ロ軍が圧倒してきたと。元米海兵隊スコット・リッターは、ロ軍には各種ミサイル砲弾を1日あたり6万発発射できる兵站支援能力を維持しているが、ウ軍は1日6000発を維持するのがやっとの状態である。この6000発でも大したもんなんですけどね、6万発撃ってるんですか。NATO はロシアとの戦いには勝てないと指摘している。そういう報告書があるということですね。
マグレガーで退役大佐も NATO の弾薬生産能力は米軍すら1日2200発程度であり、他の NATO 諸国は合わせても米国一国には及ばない。へえ、それを1日6万発ってどこにあるのそんなん。まだロシア軍には装備面でも余裕があると。ところが2023年2月23日には NHK がロ軍のイラン製無人機がそこを尽きたとの A 国防省の発表を報じている。イランはウクライナ戦争で使用されているのはイラン製ではないと主張しており、撃墜された無人機から米国以下西側の部品が多数使用されていることが確認されている。日本製も新しいですね。まあいろいろルール書いてありますね。このような中長期的、戦略方針のもと、ロ軍は軍需産業界、科学技術者たちと緊密に連携し、ウクライナ戦争を予期した新型兵器の開発、うにゃうにゃと書いてありますね。NATO の見積もりの2倍の備蓄量と3倍以上の緊急生産能力をロシア側は保持していると見られる。ほんま？ほんま？にわかに信じがたいんですけども。しかし、米軍をはじめ NATO 諸国の在庫は底をつきており、米独の戦車がウクライナに到着して戦力化されるのは2028年8月頃になると見られている。もうちょっと早いんちゃうんかな。現在の戦況から見れば、8月までにロ軍がウ軍を撃滅し、ウクライナが敗北してしまう可能性が高い。たとえ一部が届いたとしても訓練時間が不足し、戦車を駆使できる兵員も不足している。まだ様々の国の多種類の戦車もあるには、これね、なんと言いますかね、数少ないですね、ロ軍側をの優位を伝える記事ですね。どう言いましょうね、非常に少数なんですけども、そういう記事を書く人がいるんですよ。どうしても中国の記事を見てたと思うんですけど、数少なくですね、中国にとって都合のいい記事を書く、ジャーナリストなり、どう言いましょうね、ライターさんみたいな人がいるんですけど、ロシアの場合、日本でロシア用語の記事を書くという人は本当に少ないんですけど、これ多分そのうちのお一人でしょうね。あまりにもロシアの優勢を伝えすぎていますね。なんでちょっとですね、不自然な感じがします。バフムートをね、そのバフムートって町を一つね落としたぐらいでこの戦争の帰すが決まるわけではないんですよ。それは重要な拠点かもしれませんけどね。でもちょっとこれはあれですね、ロシア用語すぎるというような気がします。なんて言いますか、やっぱしね、影響力を保持しようとしてね、いろいろなルートを使ってこういう工作をなさっているということは感じます。で、本当に数少ない少数派ですね。例えば鈴木宗男議員なんていうのは、なるべくロシアを擁護しようという発言をしてますね。なんでおっさんがそんなことやってるのかよう分かりません。ロシアに対して媚びを売ってるとしか思えないんですね。終わってからね、この戦争終わってから、お前ようやったって頭を撫でてもうてですね、よっしゃよっしゃクレムリンに呼んだろとかですね、そういうことを想定しているのかもしれませんし、あるいはそういうふうなことをちらつかされてですね、こんな発言をしいと、実はこうなんやと、それをちゃんとお前ら伝えろと言われてですね、そのいう方に言うてんのかもしれません。ただ鈴木宗男さん、あれだけロシアを擁護してますから、次の選挙はかなり怪しいですね。何を考えてそれをしてるのかって、いまいちと短絡的な発想ではないかなという気がします。でこれもですね、この方がどういう専門家か分かりませんけども、そういう意図に基づいてるんちゃうんかなと、矢野義明さんという方ですけどね、だいぶ私よりもですね、12歳は年上ですね。
京大の工学部、はいはい、自衛隊の方ですね。はい、まあちょっとよう分かりませんけども、ちょっと偏ってるなという気はいたしました。一応貼っときますね。ぜひご参考になさってください。はい、皆さんどうもありがとうございました。